旗手がプロになって驚いたことは、スタッフの人数、旗手は第一印象、顔が黒い怖いと言われる。そんな旗手がサポーターにお願いしたいことは、声かけてくださいお願いします。旗手は自分のチャームポイントを聞かれ、首が太いところと答えた。旗手は大学時代試合中に、堀池監督にシュートしちゃいけないんですかと怒鳴った。旗手は4歳の頃脚力が強すぎて何度も自転車のチェーンを切ってしまった。旗手の父は甲子園準優勝するほどの選手だが、旗手は高校生になるまでその事実を知らなかった。旗手は三笘に言わせると、近づくなオーラが出ている。旗手の好きな女性芸能人は、新垣結衣。旗手はレンジャーズとのダービーで2ゴール1アシスト。高い身体能力とボールスキルでどのポジションもこなすマルチロール。